99% が知らないマッコウクジラのクイズ。1、マッコウクジラの天敵は何でしょう。答え、シャチ。群れでマッコウクジラの赤ちゃんや病気の個体を狙うことがある。2、マッコウクジラが深海で主食とする最大の獲物は何でしょう。答え、ダイオウイカ。3、マッコウクジラの脳は人間の何倍の大きさでしょう。答え、6倍。地球上で最も大きい脳を持つ。体長15メートル、体重40トン、海の超音波ハンター。